はい、こんにちは、グリードです。僕普段ね Xbox のコントローラーを使ってるんですけども、今回ねマイクロソフト様から新色のコントローラーをいただきました。ありがとうございます。ストームクラウドベイパーっていう色、どういう色なんだろうこんな感じのね、もう全身、まあ、嵐のブルーって感じかな。デビルメイクライのバージルっぽい、いい色ですね。発売日とリンク等はね概要欄に貼っておくので、ぜひ気になった方はチェックしてみてください。マイクロソフトストアのデザインラボっていうところで自分の好きな色にカスタマイズできるんですよ。まあちょっと届くのに1ヶ月ぐらいかかるんですけど、まあ、そちらもねぜひチェックしてみてください。さあ、というわけでついに発表されましたね、 Call of Duty Modern Warfare 3、 今年の11月10日ですね、Call of Duty Modern Warfare 3がリリースということになりました。いやー、今年もまさかの新作 COD の季節になってまいりましたね。今のモダン2が発表された時はね、今回2年サービスですよと、次は新作出ないですよって言ってたじゃないですか。なのにここに来てモダン3の発表なんだけど、絶対モダン2開発段階の時点でモダン3が出ることは決まってたはずなんですよ。だってね、もうやっぱモダン2出して、あ、やっぱり2年サービス言うたけど来年も新作出しとくかみたいな、そんな1年間の間でできるわけないじゃないですか。もう絶対もともと開発はされてたし、出ることも決まってるはずなんですよ。これを考えるとやっぱりモダン3は完全新作っていうよりはなんかアップデート的な追加コンテンツのような形になるんじゃないかなと思うんですよね。だってもう武器が引き継ぎですよっていうのはもうリークされてたので、それってつまりもうゲームエンジンとかも基本はモダン2のままで、武器も引き継ぎで、そこにモダン3の武器とかマップが追加されていくっていうような形じゃないかな。どうなんですかね。ゲーム内容の詳細もねちょっと噂で流れてますね。まだ確定情報ではないんですが、言われてるのがモダン2の2009年版の旧モダンオフェア2だね、そのマップがどんどん追加されていきますよって。これに関してはその今のモダン2もうね、さっきから旧モダン2新モダン2ってもういろいろ大変ですけど、今のこの画面のモダンオフェア2が発表された時に旧モダン2のマップ全部復活させますよみたいなことも言ってたので、まあそれが継続的に追加されていきますよって。それってつまり今のモダン2がやっぱ継続して続くような感じになりますよね。で次に、ミニマップ復活、あ、ミニマップの赤点復活、リロードキャンセル復活、スライディングキャンセル復活、忍者パーク復活っていう、なんかね昔の COD 民が喜びそうなことばっかがね出てきてるんですが、まずミニマップの赤点復活ね、これはね最近の FPS ってもうエペとかバロとか、まあ、他にもいろいろオーバーチとかもあるけど、ミニマップに赤点が出ないのがデフォルトになりつつあったんですよね。なので COD もそれにねこう適応していくように赤点が消えたんですよ。っていうのもやっぱ今の最近の子たちはどっちかというとミニマップに赤点がある方が自分の位置がバレちゃうからプレイしづらいっていう意見が結構多くなってて、昔のね COD 民からしたらちょっと信じられないんですけどね。まあ今時代の流れ的にはミニマップに赤点がないのがデフォルトなんですよね。だけどここに来て赤点復活、これは本当なのかどうなのかちょっと正直怪しいところではありますね。あとスライディングキャンセル復活とか、スライディングキャンセルに関してはまあちょっとね前作までのスライディングキャンセルは強すぎたので、だけど今作は今のところスライディングがほぼ死んでるような状態なので、その間を取るようなちょうどいいバランスをちょっとね欲しいなっていうところありますよね。さらにウォーモード復活、これはワールドウォー2の時にあった一直線のねなんか戦車誘導したりとかする、まあオーバーウォッチのペイロードっぽいルールかな、まあそれが復活しますよと。あとゾンビモード追加、モダン系で初めてのゾンビモードかなこれは。まあ現状の噂はこんな感じです。まだ噂なんでね、まあでももうそろそろ公式トレーラー出て、いつ頃かな、9月とかベータ始まったりするかな、まあ今まで通りだと。今の COD ってマルチもあるし、ウォーゾーンもあるし、DMZ もあるし、グランドウォーもあるし、レイドもあるし、コープモードもあるしっていう、なんかもう全盛りのゲームですよね。これだけのゲームモードがあるのに、どのゲームモードもちゃんと定期的に
いい頻度でアップデがされてて、追加武器、追加マップ、追加ミッション、いや本当これって凄まじいことだと思うんですよね僕。もう僕はさ、最近自分の好きだったあのガエボがあんまアップデも、まあ、アップデはされたんだけど差し押されちゃったから、やっぱそれと比べると本当ここまでさ、いい頻度でアップデがされることって本当普通じゃないよなと思って、感謝しなきゃなと思いましたね。なんか最近 DMZ やったんですよ、あのウィンレッドとグッピーと。なんかウィンレッドは最近 DMZ 触ってたから、まあ、ついていったんだけど、いやー DMZ ねすごい進化しましたね。マップにミッションにね、いろんなギミックが追加されてて、もう完全に別ゲーになってて、まあ確かにこれ DMZ 民っていうのができるなって思いましたね。全然あれ一本でやり込みがほんとたくさんできる。僕ね、ウォーゾーンと、ちょっと待ってね、ウォーゾーン2の先行プレイ行った時に、まあ DMZ もそこで先行プレイしたんだけど、でその時アクティビジョンの方に聞いたのが、まあ DMZ は、こう、新しい層を入れるためのモードですよっていう、こう今までこう COD のマルチとかウォーゾーンをで触れてきてない層が触れてくれればいいっていうモードだったんだけど、いや本当大成功じゃないですかね DMZ は。まさしくこう今までにない新しい層が DMZ で入ってきた気がする。わお、 COD はねなんだかんだ世界ですごい売れてるんで、サービス終了になることはないでしょう。日本の COD はね、まあもう大会もないし、全盛期は過ぎてしまったと思うんですよ。まあ、そもそも子供が少ないし、で、今の COD ユーザーも日本に限ってはやっぱ年齢層が高くなってきてて、今のこの COD モダン2の作風も正直やっぱ日本人受けするような内容ではないとは思うんですよ。やっぱアメリカ人は銃が大好きだし、ね、戦争映画とか、そういうものがたくさん生まれる国じゃないですか。それと比べるとね、どうしてもやっぱ日本は銃の文化っていうのが全然ないし、どっちかっていうとアニメ系の方がゲームとしては受けやすいから。だけど日本のこう COD ユーザーはね、ほんと今いなくなっちゃったかっていうと、なんかそういう感じはしないんですよね。部屋は全然あるし、マッチングはするし、そこで思ったのが、なんかCOD ユーザーもまあみんなさ、社会人になって大人になって、まあ時間は学生の頃と比べてなくなったと思うんですよね。だけどその仕事終わりにちょっとマルチをやったりする、そういうユーザーは結構いるんじゃないかなって思うんですよね。やっぱバトロワだと 2,30 分1試合かかっちゃうから、やっぱ時間ない社会人だとプレイしにくいし、やっぱ僕の視聴者でもこう40代の方なんだけど COD 始めましたとか、そういう方も結構いるから、だから動画とか配信見る層はちょっと減っちゃったけど、全然アクティブユーザーというかマルチを実際にやってるオンラインユーザーはまだまだいると思うんですよね。なんかそんな感じがする、プレイしてて。これで完全に日本人部屋が全然ないみたいな状況になってたら別ですけど、僕はね、ほんと今この状況ね、ほんとありがたく思ってます。日本でマッチングして、世界で売れてて、ね、新作とかアップデがほんといい頻度で来るゲーム。それが日本で今遊べる。これはほんとありがたいことですよ。僕の好きなヘイローは日本だとほんともうマッチングすらしないですからね。残念ながら。日本だとマッチングは全くしなくて。で、ガエボはそもそもサービスが終わっちゃったから、プレイができなくなるっていう。でも、ウォーゾーン2は継続なんだろうね。多分今まで通り。それでは、皆さん良き COD ライフを。バイバイ。